はい、車検が終わって、今車の中は空っぽの状態です。構造変更をこれで撮ってるので車検はこのままの状態で出しました。ではここから荷物を積んでいきたいと思います。
はい、ということで中詰め終わりました。荷物がいっぱい、はい、もう生活感が一気に戻ってきました。はい、どうもキャラバンストーリーです。はい、今までね社内紹介動画出してなかったので、僕らが1年間住んだ家をご紹介したいと思います。はい、おっチャンネルさんでね、うん、1回軽く、紹介してもらったんだけども、自分たちで紹介してなかったので、これから紹介していきたいと思います。はい、はい、じゃあ行きましょう。はい、はい、まずこちらが玄関になります。玄関、玄関です。そうだ ね、 で移動の時は基本物をこんな感じで、そうだね、うん、置いといて、夜寝る時になったらこのバッグとかパソコン類を前の方に置くね。やって寝てます。はい、過ごしてます。じゃあ上がらせていただいてよろしいですか。あ、どうぞ。すいません、失礼します。で基本的にここに2人の洗面道具を入れてます。はい、ね、すぐ取り出せるように。で、まあ、大きめのテーブルはなんかキャンプとかね。そうだね、うん、キャンプする時とか、あとサバゲーで物を出す時とかね使います。で、2人で登山用の靴棚がここにあります。結構やっぱ登山靴があった方がね、日本一周するってな。まあ歩くことがね、あの神社行ったりとか、あの 海辺歩いたりとか、結構絶景とかって言われる場所結構歩くからね、うん、道のりも悪かったりするから、登山靴あるな、あるといいなと思いました。でこれサンダルか。そうだね、うん、でバッグ、2人のバッグに2人のパソコン、はい、はい、じゃあ荷物を前に置きました。はい、でこの冷蔵庫が、イーノーさんの冷蔵庫になります。はい、今もこれ新品で売ってないんだけど、42リッターだっけかな、確か。あの2リッターのペットボトルが普通に縦で入るんだよね。そう、入る。すごい、夏場とかはすごい重宝するよね。そうだね、結構喉乾くから。うん、で、これはもう売ってないんだけども、まあ、とてもいい冷蔵庫かなと思います。ステッカーとかも貼っちゃってるけど。そうだね。で、次ポタ電1個目、まずこのエコフローのリバープロかな、720Wh のやつを1個。はい、でこれはあれだね、走行充電で基本的に充電するような感じです。はい、ね、で大きいの、これもいいの、EB180 ってやつ。これもまだもう新品で売ってないんだよね。これ廃盤になっちゃったんだよね。そう、どっちもね。え、見て、結構ね、あの廃盤になる直前で買っちゃったのね。まあ全然いいんだけど、1800Wh かな、うん、でこれは基本的にソーラーパネルから、そうだね、うん、充電するような感じです。主に冷蔵庫だよね、動かしてる、ね、基本的に冷蔵庫を動かすため。で、エコープローの方は、まあ、パソコンとかスマホとかかな。そうだね、ちっちゃい家電のやつを充電するために使ってます。結構このタイプ今ないじゃん、結構大きくなってるから。そうだね、この縦長っていうの、うん、このこれをこうなんかもうちょっと大きくしたようなのがなんか今、そうそうそう、主流になってきちゃって、うん、
こういうの見かけなくなったもんね。そう。でも俺らはこれこの形がねここにジャストフィットするから、うん、いいんだよね。はい。でお次こっちだね、うん、ここら辺はもう食器とか、ね、うん、調理器具が入ってる感じかな。そうそうそう、食器と調理器具と、うん、っていう感じです。これも全部出す？いいよ。はい、出せる。どんな感じかっていうのも。そうですね、俺も。あ、こんな感じに入ってます。そうだ、こんな感じで、中は下の方は、書類が入ってます。で、その上はなんかこう日用品のストック、そう、うん、をメインとか。そうだね、キッチンペーパーとか、うん、あと何、電池とかも入ってるかな。そうだね、うん、いうストック関係を入れてます。で、こっちのお隣、あんま汚くて見せれないけど、まあ衣類だよね、2人の。1人1ケース。そうだね。これは俺があの警察官時代にあの衣装ケースこれっていう指定があったから、これずっと使ってたんだ。あ、そうなんだ、うん、警察学校の時からこの何センチ何センチの決まりがあった。そうみんな同じだから、うん、この上に布団とか乗せてやってたから、これをずっと持ち歩いてるの。 それをこの旅にも持ってきたっていう感じ。何十年かね。まあ、10年か11年っていう感じで使ってるやつ。どうぞ。何すか。いいですか。奥の方に水の予備とかを入れてます。で、このクーラーボックスとかは、まあなんか、調味料とか保存の効くスープとか、うん、飲み物とか粉物とかね、あとツナ缶とか、うん、そういうなんか常温で保存できるものはを入れてます。はい、でこれはカメラ関係かな、機材関係かな、うん、の箱です。で、この上が、まあ、ベッド。はい、じゃあ次ベッドにこうなってきました。このベッドはね、普通にあのネットでスポンジを、あ、そうそう、オーダーメイドっていうか、うん、自分たちで採寸合わせてそれを買いました。発注した感じ。あの硬いスポンジと柔らかいスポンジ、うん、で二重のマットになってます。結構いいよね。そうだね、うん、ベッドパッド、あ、ベッドパッドとか敷いて、 あと布団で寝てます。そうだね、あの寝袋じゃないです。うちらね、寝袋ね、まあ、ダメだね、ちょっと動くなんだ、寝相が悪いっていうかね。そうだね。で、一人人布団みたいな感じでね、で寝てます、ね、でもまあ1年間全然ね、寝袋なしで布団だけで、ね、うん、うん、寝れたから、まあ今後もずっと多分このスタイルかな。そうだね、あの私全部取っちゃうからね、うん、そうだね、っていう感じです。はい、で横がまあ基本的に小物かな。そうだね、小物類、まあ、ノートとか、あの薬とか、なんかサプリメント、そう本当にごまっとしたもの。そうだね、ティッシュとか綿棒とかのを入れるように作りました、ね、で、あと全体的に見て、おっちゃんの時にも言われたんだけど、なんでこれ漆喰の なのかっていうと、まあ、あのそもそもこういう板張りにした方がかっこいいんだけどね、無理だった。無理もあるし、重くなっちゃうかなと思って、荷物もいっぱい入れるし、うん、俺ら。でもまあ結局重くなったんだけどね。そうだね。のためにあのベニヤ板貼って、あの漆喰、あのいろいろあの吸水、なんだっけ、保湿じゃねえ、なんだっけ、湿度管理とか、いろいろなんかメリット。メリットなんだっけ。メリット、
ああ、漆喰のメリット、うん、湿度を保一定に保ってくれるのと、うん、なんだっけ、あと燃えにくいんだっけか、忘れた、後で乗せますっていうので漆喰にしたんですけど、これは完全に失敗です。めちゃくちゃ痛いです。ボロボロ落ちてくるし、うん、そうだね、うん、説明、漆喰の説明書に手塗りでも OK だよって書いてたんだけどもね、手塗りでやったらね、ボロボロ落ちてくるっていうね。そうだね、うん、結構1年住んだけど結構剥がれてきてる、ね、そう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 、本当はちゃんと固定使ってペッペッってやればいいんだろうけども、うん、僕らは手塗りでやって失敗しましたので、あの 手塗りでは絶対やんない方がいいです。まだそんなにやる人いないから。そうですね、はい、中は大体こんな感じか。はい、じゃあ次後ろの方、まあ、こっちはあのサバゲーのねステッカーでね、そうサバゲー関係、こっち会った人たちだよね、出会った人たちかな、うん、おっちゃんさんとかケビンさん、中地さん、中地さん、バンサンチさん、バンサンチさん、かけるさんとかかおるちゃんとか、そうそう、かおるちゃんさんかな。じゃあ開けていきます、はい、はい、でこっちはこっちもほんと使わない、基本使わない、うん、うん、そうだね、まあ、ストックのものだったり 夏物の衣類とかも入れてます。でこれがいつも洗濯物で、これにはキャンピング道具かな、キャンプね、うん、キャンプ道具、うん、一式が入ってます。でこれが工具ね、で下が一応ね、あの防災用にストックしてる食料だったり、うん、水だったり、うん、そうだね、を一応入れてます、はい、でその上が俺のサバゲーの道具、はい、あ横もねこっちね、うん、いろいろね、うんうん、ガンケースとか奥にあるんですけど、うん、これプレキャリー、プレキャリーって何、プレートキャリア、ベストみたいな、あベストね、うん、あベストって言ってくれると分かる、はいはいはい、っていう感じで入ってます、はい、で多分あのおっちゃんの動画の時にも言われたんだけど、ここが狭いんじゃないかみたいな、あ、うん、おっちゃんの動画のコメントに来てて、うん、でなんで狭くなったかっていうと、もうあれだよね、ここがもう荷物をいっぱい入れたかったんだよね、俺らも1年中旅して歩くつもりだったから、うん、その夏物持って歩いたりとか、あのまあ俺のサバゲの道具もそうなんだけど、うんうん、そういうのがいっぱいあるからやっぱここはちょっと高くしたんだよね、うん、やっぱりここが別に狭いってわけじゃないんだけどね、まあ、頭ギリギリつかないって感じで座っても普通にあぐらかいて座る、うん、あの、うん、つかないぐらいの大きさで作りました、うん、はい、はい、で基本なんかこのケースだよね、そうだね、このケースが2つ入っての高さっていう感じかな、一応これ前後で4つだからね、そう結構入ってるよ、そうめちゃくちゃ入ってるよね、めちゃくちゃ入ってる、ね、でその横には、あ横、あそうそうそう忘れてる、これもあのイーノーさんの、ソラーパネルが2枚入ってます、120ワットかな、これもなかなかやっぱ引いてってる時とかだと結構発電してくれるから、そうだね、うん、折りたたみだし、よいしょ、何かとあれば便利かなと思って買いました、はい、イーノさん様様やね、そうだね、ね、イーノさんお仕事待ってます。お仕事くださいということでこんな感じかな、でも基本的に夜寝るときは全部敷いてカーテンここ閉めて、で前とかは自分たちで自作した パネルかで覆って寝てるような感じです、はいはい、
俺らのバンライフは、このスタイルで続いていくと思います。ですので応援の方よろしくお願いします。お願いします。ではこの動画が、いいねと思った方は、チャンネル登録と、グッドボタンよろしくお願いします。ヘバネ、ね。